じゃあ今日は想像力を働かせて10年後の自分を描いてみよう。タンクトップ。全然想像つかない。西村さん見て見て、10年後の僕。私も大人になって魔装とアクダンサーを手に入れた僕だよ。選ばれし闇の上級職。なんで隣に私もいるの？ずっと一緒にいたいからだよ。私と離れちゃうとすっごく寂しいからね。そう。あ、高田くん、これは何？それは西村さんのエクトプラズム。私の？西村さんのエクトプラズム。私のエクトプラズム？10年後なんだし、これくらい出せないと。死神スキルも上がってるだろうし。あんまり可愛くないね。西村さんは普段から可愛すぎるからね。これくらいしないとかっこよくならなくて。ごめんね、もっとかっこいい絵が描けたらよかったのに。ううん、普段から可愛すぎるって私が。お